うん。日傘。あ、つくのが先か、私に結ばれるのが先かだ。うん。全然結べないんだよな。困る。小石パレット新宿線をご利用くださいましてありがとう。各駅停車に連絡します。発車までしばらくお待ちください。はい、どうぞ。はい、今日は今から、船堀にあるワークマンに行きたいと思います。はい。ね、もう寒くなってきたので、そろそろ半袖じゃちょっとまずいかなと思って、上着買いに行こうと思います。ここはもここはもう船堀でう。はーい。いいね、結構木のね、下歩けるす。の。自然があっていいっすよね。船堀ね。なんか千葉寄りの東京って感じで、うん。とってもなんでしょう、住みやすそうな街です。なんで今日船堀店にしたんですか？このなんでしょう、バスで南に下ると、西葛西がありまして、そこに自然動物園というところがあるみたいなんで、そこに行ってみたいと思います。あとはやっぱり歩いて行けるっていうところも。そうですね、ワークマンって結構幹線道路沿いにあるんで、なんかこう遠いイメージありますよね。車がないといけないみたいな。だから駅から割と近いんで、ここにしました。以上です。見送る眼差しに隠したぬくもり、気づかないくらいなぜか決めつけていた。何回も差し伸べられたその手、ずっとうん。あっち。小さいお子様をお連れのお客様は手をつな
うん。はい。もういいですか？この15巻2つ。はい。いいです。生ビール。入れ物も美味しそう。音がいいね。乾杯です。ボートレートってやばいね。じゃあよい子でした。よい子いっちゃんでした。正面の西側に。こ距離が近いです。小さな動物園だから。なんか一回太って痩せましたみたいなのがくれるぐらい。うん。葉っぱ取って
逃げないと。本当だね。一人寝てる。寝てるね。なんか頭にまた帽子ついてる。うわ、結構怖い顔してる。凛々しいです。そこの黒い線さしていつもチークしてるので、自分に怖く思われてんじゃない。ほら、進んでるのね。同じ動きするとは思わなかった。鏡かと思った。確かに。あ、でかー。ちゃん、でかいね。どうしたの？触りたくなったの？割り切れてたの？大きいよね。じゃあ、はい。そばにいる。木の下にいるわらびじゃないんだけど。うん。あそこの奥にいる。うん。さらにゆかりと滝が結婚してゆかりが生まれて、ゆずと滝が結婚して、それで金魚の方がいいんじゃない？金魚いっぱいいる。いっぱい。金魚に夢中。動物園に来て金魚に。よかったよかった。可愛いね。なんか金魚もこっち見てない。うん。帰る？うん。あっちの方が綺麗じゃない？逆光なっちゃう。
厚切り牛タンだって美味えしそう厚切り牛タンまさか。あ肉もいいね。焼肉行きますか。え行っちゃう？行きますか。いいよ行きましょういいよ。焼肉か。またカルビでいいですか？カルビでいい。よくないでしょ。疲れた。今回ラストしてきた。してないの。穏やかに笑うしたけどね。どう？楽しい。にゃ。にゃ。カルビ入れてね。はい。おにぎりちゃん。美味しい。なんかラグジュアリーポテトと普通のポテトなんで。一番いいところは2頭しかない。すごい高い。スタンダードで全然楽しいですよ。温泉に入ってて、温泉だからみんなでかすぎんかこれ。すごいでかすぎんかこれ。なんかワンチケットもある。11月いいよね。全員が言っててる。吉下と。ごお待たせしました。真っ赤な納豆失礼します。さっきの頃は2つぐらいが強いんです。あ柚子胡椒で食べたかなこれ。え、何？今日はいいハラミ入ってます。ハラミ入ってましたね。いいハラミ入ってましたね。いや美味しかったな。美味しかった。店員さんもいい。うん。じゃあ帰りましょう。はーい。